ですか。木田が放送オフィシャルを呼んでます。木田さんですかね。今日は主審木村博之。もも裏ですかね。筋肉系のトラブルのような感じですね。アキレス腱、ふくらはぎあたりを気にしてます。ちょっと嫌なとこ押さえてますね。はい。ちょっと鬼木監督が声をかけに行きました。まあ両チームともちょっとこれアクシデントがあってですね、ゲーム止まってますけど、はい、再開した時はちょっと気をつけないといけないですね。放送オフィシャル今日は佐藤智和一級審判ですが、 J1 でのジャッジ経験はありません。まあ、これで木村主審が第4の審判に下がって、放送オフィシャルの佐藤レフリーがこの後ジャッジをします。大一番で J1 デビューになります。だから両キャプテン呼んでなんか落ち着いてこう入ってきてますね。そうですね、はい、スムーズに。ここまでね、非常に両チームいいゲームを見せてくれてますからね。